船橋市に住む方へ。ゴミはルールを守り、分別して捨てることで資源としてリサイクルされます。またゴミの量を減らすことにもつながります。ゴミの分別は市町村ごとに異なります。それでは船橋市のゴミの分別についてご説明します。ゴミの分別は5つあります。 1. 可燃ゴミ、 2. 不燃ゴミ、 3. 資源ゴミとペットボトル、 4. 有価物、 5. 粗大ゴミの5種類です。可燃ゴミの捨て方です。可燃ゴミは週2回収集します。お住まいの地区により曜日が異なりますので、市ホームページなどで確認してください。船橋市は昼間収集の地区と夜間収集の地区があります。昼間収集の地区は朝8時半まで、夜間収集地区は夜7時半までに指定の袋に入れてゴミ収集ステーションに出してください。指定の袋で捨てないとゴミは収集されません。またゴミ収集ステーションはきれいに使いましょう。可燃ゴミとして捨てるものは、水気を切った生ゴミ、プラスチック製品、ゴム製品、ビニール、紙くず、革製品、草や木くず、布くずなどです。ライターを捨てる場合はガスを使い切り、水に浸してから捨ててください。充電式電池は可燃ゴミに絶対に混ぜないでください。衝撃により発火し、火災の原因になります。写真は充電式電池が可燃ゴミに捨てられていたことによって起こったゴミ収集車の発火事故の様子です。不燃ゴミの捨て方です。不燃ゴミは月1回収集します。朝8時半までに出してください。不燃ゴミの指定袋に入れるものは、お茶碗などの陶器製品、割れた瓶などのガラス、小型家電、傘、金属を含むおもちゃ、カミソリの刃などはガムテープで巻くなど危険防止処理をして出してください。透明な袋に入れて品目を表示して捨てるものは、蛍光管、水銀使用製品、乾電池、 CR、BR と表記されたコイン電池などです。電池を捨てる場合は端子にテープを貼り絶縁してください。 SR、PR、LR と表示されたボタン電池は、販売店のボタン電池回収館へ入れてください。なお、小型家電は公民館に設置されている小型家電回収ボックスに入れることもできます。小型充電式電池の捨て方について詳しくご説明します。不燃ゴミの日にゴミ収集ステーションで回収します。対象となるのはニカド電池、水素電池、リチウムイオン電池です。リサイクルマークを確認してください。充電式電池を本体から取り外せる場合は、レジ袋など透明な袋に入れて充電式電池と表示して捨ててください。純正品の場合は、電気店などにある小型充電式電池リサイクルボックスに入れることもできます。本体から充電式電池を取り外せないものは、不燃ゴミの指定袋に入れ充電式電池と表示して捨ててください。なお、発火の危険があるため、他の不燃ゴミを同じ袋に入れないでください。また公民館などに設置されている小型家電回収ボックスに入れることもできます。資源ゴミとペットボトルの捨て方です。週1回収集します。中身をきれいにすすいで、朝8時半までに専用回収袋に入れてください。空き缶、鍋などの金属類は、青字で空き缶、金属類と書かれた専用の回収袋に入れてください。空き缶は潰さずに出してください。スプレー缶は必ず中身を使い切ってから穴を開けずに出してください。瓶は食品の瓶、化粧品の瓶などをキャップを外してから、緑の字で空き瓶と書かれた専用の回収袋に入れてください。割れた瓶やマニキュアの瓶は不燃ゴミです。ペットボトルはペットマークのあるボトルのみが対象です。
軽く潰して緑のネットに入れてください。ラベルと蓋は外して可燃ごみに捨ててください。プラマークのものも可燃ごみです。次に有価物の出し方です。週1回収集しますので朝8時半までに出してください。有価物とは古着、毛布と紙類です。まず古着の出し方です。そのまま着られる状態の服と毛布は透明な袋に古着と表示して出してください。カビやすいものは出せません。雨の日は出さないでください。古着や毛布として出せないものは羽毛や綿が入ったもの、革製品、タオル、カーペット、下着などです。大きな布は50センチメートル以内に裁断すれば可燃ごみ、裁断できないものは粗大ごみです。紙類の出し方です。紙類は5種類に分別します。種類ごとにリサイクル先が異なるため分別して紐でバラバラにならないように束ねて出してください。紙は1新聞紙、2雑誌、3段ボール、4紙パック、5雑紙です。紙はガムテープで束ねないでください。段ボールは収集しやすいように畳んでください。紙以外のものは入れないでください。紙類の中でも分別が難しい雑紙について詳しく説明します。雑紙はお菓子など食品の箱、はがき、封筒、洋服のタグ、チラシ、ティッシュの箱、トイレットペーパーやラップの芯、紙袋、包装紙、カレンダーなどです。紙袋に入れるか、紐で束ねてバラバラにならないようにしてから出してください。紙でできていても雑紙として出せないものがあります。レシートなどの特殊インクを使用したものや加工された紙、汚れや匂いがついた紙、靴やカバンの詰め物、和紙などは可燃ごみに捨ててください。次に粗大ごみの捨て方です。粗大ごみになるものは50センチメートルを超える可燃ごみや20リットルの袋に入らない不燃ごみです。まず粗大ごみ受付センター 047-457-4153 に電話し収集の申し込みをしてください。コンビニエンスストアなどで料金分の粗大ごみ処理券を買ってください。そして券を貼った粗大ごみを収集日の朝8時半までに出してください。パソコンやテレビ、冷蔵庫、洗濯機など市では収集しないごみがあります。詳しくは市ホームページをご確認ください。最後に市からのお願いです。ゴミを減らすために簡単にできる7つの取り組みをご紹介します。まずは身近なところから始めてみましょう。1、雑紙は有価物回収に出しましょう。2、マイバッグ、マイボトル、マイ箸を使いましょう。3、リユースショップなどを利用しましょう。市では不用品の売買や譲渡を行っている3事業者と協定を締結しています。詳細は市ホームページをご覧ください。4、買い物前に冷蔵庫の中身を確認し無駄な買い物をしないようにしましょう。5、すぐに使う食品は手前から取りましょう。6、食べ残しをなくしましょう。外食で食べきれない場合は持ち帰れるか確認しましょう。7、余った未開封の食品は寄付をお願いします。市役所資源循環課と船橋メグスパで常時受付しています。市ではゴミ分別アプリ 3R を配信しています。ゴミ出し日を通知したり分別方法などについて学ぶことができますのでぜひダウンロードしてください。ゴミとして捨てるものを減らし正しく分別すればリサイクルしやすくなりますのでご協力をお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。